すごい、あっという間に。まだです、2体新手が来ます。方角は？これはこのルーム後方、壁から新たに。後ろ、私はどうすれば。みこと様。春姫さん、みことさん、大丈夫ですか？はい、私はみこと様のおかげでなんとか。皆様ご注意を、まだ来ます。いや、次々生まれてきます。モンスターパーティーか。ここじゃ囲まれるぞ。撤退しましょう。魔剣で退路を開きます。ミコト様とベルフ様で戦闘を。申し訳ございませんでした。後方からの吸収は熟練の冒険者でも不覚を取ることがあります。今日のは致し方ないかと。そうですよ、春姫さんは何も悪くありません。むしろ援護が遅れちゃってすみませんでした。加えていただいてからというもの、私は皆様に守っていただいてばかりで。まあ、リリア春姫様は戦闘において何の役にも立たないことは事実ですから。ですが、まだ不慣れなことも多いでしょうし、焦らずに光栄でしっかりと経験を積んでいきましょう。せっかくですし、このまま今日の反省会でもしましょうか。なら言わせてもらうが、リリスケ、お前は魔剣を乱発しすぎだ。いいえ、先ほどの状況においてはあれが最適解でした。だからってホイホイ使われちゃ。春姫殿。ついていきます。春姫は皆様のお力になりとうございます。私たちはファミリアですから。皆様の前でそう誓ったというのに、今のままでは皆様のお役に立てません。春姫殿、そう気を落とさないでください。リリ殿も申されていた通り、戦闘は自分たちが中心に。ですが、リリ様には経験と知恵がおありです。後方から的確な指示を出すことでパーティーに貢献されています。ベルフ様も、ミコト様も、そしてベル様も、ご自分にしかできないことでご活躍されています。なのに私は足を引っ張ってばかりで、皆様のお役に立てるようになりたい。誰しも最初はうまくいかないものです。自分だって初めのうちは失敗ばかりでした。生きてさえいれば、それが冒険者の鉄則です。息抜き、誰
ダンジョンで得られた全てを一つ一つ積み重ねることで自分は今の自分になりました。ベル殿だってベルフ殿だってきっと同じ。研鑽と冒険を重ねることで上級冒険者に至ったはずです。研鑽と冒険ですから、あまり落ち込まずに着実に経験を積んでいきましょう。そうですね、巫女様のおっしゃる通りです。大切なのは研鑽と冒険。今のままでは何もできないというのなら、できるように努力すればいいのですよね。ええ、日頃から修練を積むのでもいいですし、余暇にはレベリングに繰り出すのも。レベリング、巫女様、私レベリングをやってみとうございます。ええ、エクセリアを稼ぎつつダンジョンでの立ち回りも学ぶ良い機会になるかと。では巫女様、行ってまいります。はい、行ってらっしゃいませ。って、ちょっと待ってください春姫殿、今からはいけません。探索から帰ってきたばかりですよ。それにレベリングというのは一人で行うものではありません。安全の確保と指導を兼ねて先輩冒険者の監督下で行うものとされています。明日、今宵はゆっくり休まれて、明日自分と一緒に参りましょう。はあ、一刻も早く皆様のお役に立てるようになりたいのですが。旧作もまた修行の一環です。急がば回れと言うではありませんか。はい、わかりました。あ、ではせめて今のうちから明日の支度をしてもよろしいでしょうか。ええ、それくらいなら。まずはバックパックを確認して。尻紙も多めにあった方が。あ、お菓子などもあった方がよろしいでしょうか。100マリスまでなら何を買ってもいいということで。まずはリリどもに相談して携行品を選んでもらいましょうか。
なくともゴブリンの攻撃を受けた分、耐久のステータスは向上するはず。そうですよね。めげずに挑み続ければ。しないと。その息です。あ、ゴブリンです。もう一度戦ってまいります。石を投げないでください。痛いです。ずるいです。そう、攻撃を受けるのも大事。避難もまた貴重な経験だが、自分は助けに入るのが早すぎる。これでは春姫殿のためにならない。痛い。まだ大丈夫。いかに悲痛であってもとどまらねば。していたりはしないでしょうね。本当です。本当にもう完全回復しましたから。ならいいのですが。どうしたのですか？ いえ、昔のことを思い出してしまって。昔、極東にいた頃のことですか？と一緒に巫女様が私をお屋敷から連れ出してくださった時のことを。巫女様たちと一緒に里山を駆け回ったのは本当に楽しかった。あの時も慣れない山歩きで足をすりむいた私を巫女様は気遣ってくださいましたね。竹三日月様に教わったと言って薬草を摘んで治療してくださって。そんなこともありましたね。こうして思い出してみると、今もあの頃と変わっていないのかも。私の手を引いて冒険に連れ出してくれるのはいつだってみことちゃんなんだなって。春姫殿。ええ、そうです。今も昔も変わりません。
春姫殿のことは自分が必ず守り通してみせますから。さてと、どうしましょうか。春姫殿のポーションは今のもので最後。今日のところはこれで切り上げましょうか。あの、もう少しだけ頑張ってみてもよろしいでしょうか。回復もしましたし、まだ戦えます。だからもう少しだけ。確かに夕暮れまでまだ時間もありますし。ではこれを持っていてください。ポーション？これは巫女様の分では？いつもの習慣で持ってきたのですが、自分が使うことはなさそうです。春姫殿に預けますので、もう少しだけ続けてみましょう。はい、ありがとうございます。自分も心を鬼にして助太刀には入らないようにいたしますので、できる限り。では早速モンスターを探しに。お、今の音は。あの、申し訳ございません。たくさん動いたせいかお腹が空いてしまったようで。ポーションでは空腹は満たせませんからね。実はお弁当を作ってきたのです。よければ巫女様もいかがですか。おお、本当ですか。ぜひ。壁も傷つけてありますし、ここでいただきましょうか。いただきます。ごちそうさまでした。いかがでしたでしょうか。頑張って作ってみたのですが。そうですね、正直な感想をお願いします。今後の参考にいたしますので。ちょっと全体的に甘じょっぱかったような、調味料の割合でしょうか。そうですか。戦闘だけでなく家事でもお役に立てないなんて。それでも全然食べられないというほどでは。むしろ料理を始めたのが最近だと考えれば飛躍的な成長と言えるかと。本当でございますか。ええ、この調子で精進なさればきっと皆さん、いえ、メル殿の喜ばれるような料理も。ベル様になんて、そんな、あまりに恐れ多くて。ですが、もし許されるのなら、あわよくば。ああ、いけません、そんな。メル様から私に。春姫さんの料理があんまり美味しいから、それを春姫さん自身にも味わってもらいたいんだ。でも、ベル様がわざわざあーをしてくださる理由には。くす、春姫さんったら本当におかしな人だな。僕があーってしてあげた方が、あーってしないよりも100兆倍美味しくなるからに決まっているじゃないか。そういうものな気がしてまいりました。ああ、でもいけません、私なのが。ああ、
今黙って。この瞬間の春姫さんの口は僕のあーんを受け入れるためにあるんだから。準備はいい？春姫殿。春姫殿。あれ。私は一体。やる気の源はどこにあってもいいとは思いますが。ダンジョンで妙な世界へ行かないでください。申し訳ございません。さて、食事も取りましたし、もう一頑張りレベリングを。みことさま。春姫殿、自分の後ろに何か嫌な気配がします。誰か助けてくれ。レベル1でも対処可能なモンスターですが、その攻撃力は決して侮れません。春姫殿の一人を連れてダンジョンと地上を往復するだけならいざ知らず。何人いるかもわからない遭難者と春姫殿を守りつつ、多くの大軍を切り抜けられる自信は今の自分にはありません。でも春姫殿にはこれを渡しておきます。これはモルベル。昨日携行品についてリリ殿にご意見を伺った時に、念のためにと預かっておきました。春姫殿はこれからお一人で地上に戻ってください。これを使えばこの総域のモンスターでしたら安全に撃退できます。春姫殿はまっすぐ地上を目指してください。では行ってまいります。巫女様。大丈夫、巫女様なら一人でも大丈夫。
私がいてもかえって足手まといになるだけ。私は言われた通り地上に出ればいい。大丈夫、モルベルもあるし、ポーションも。これ、このポーション、ミコト様にいただいたもの。もしやミコト様はポーションを一つも持っていない。そのような状態でモンスターパーティーに巻き込まれれば、震えている場合ではございません。そうです、私がミコト様に届けないと。しなければ。うわあ！来るな！この声は。来るな！来るな来るな来るな！今投げたのは、特製の匂い袋でございます。モンスターが嫌がる。すまねえ、助かった。武器も装備もなくしちまって。お仲間の方々は？みんなチリチリに逃げて、あとはわからねえ。俺以外にあと3人いたんだが。怪我を、これを使ってください。ポーション、すまねえ、本当に。大丈夫、助かります。大丈夫ですから。この階層に上級冒険者である私の仲間が先に来ています。その方と合流できればあなた様のお仲間も必ず。さあ、参りましょう。あと少しの辛抱です。怖い。けど、この方を守って巫女様に合流しないと。くそ、頼む、もう勘弁してくれ。大丈夫です。私がついておりますから。さあ次のルームへ。いけません。戻って別の道を。お、
来い。後ろからも来てるぞ。気づかれました。もうモルビルも残っては。くそ、ここまでかよ。あんたはもういい。しくじったのは俺たちなんだ。あんた一人でも逃げてくれ。おい、諦めるなって。逃げない。ちょ、何を。私はここです。来なさい。私はもう逃げない。見捨てない。諦めない。だってー、恐ろしい敵が待ち受けていたって。英雄は戦いに行く。そんな英雄に憧れた僕が、僕たちがあなたを守ってみせる。ベル様も。何度断られようが、自分はあの頃のようにあなたを外に連れ出します。巫女様も。私を救い出してくれたあの二人は、どんな苦難を前にしても絶対に諦めなかった。だから私も諦めない。必ず守り抜いてみせる。やも残りわずか。冒険者様の体力も限界が近い。でも諦めない。この体を盾にするくらいならまだ。させない。数だぞ。三人の負傷者に春姫殿、この数を相手に戦いながら全員を守るのは。大丈夫です。春姫殿、上への連絡階段をまっすぐに目指しましょう。巫女様に先陣を切り開いていただくことになりますが。巫女様ならばモンスターの少ない道を迷うことなくたどれます。
私が、怪我人は私が守りますから。ですから諦めずに地上へ。春姫殿。ええ、そうですね。まだまだ諦めるような状況ではありません。春姫殿、力を合わせてここを突破しましょう。姫殿、残りのポーションを皆様に。それでは参ります。治療を。ルナールの姉ちゃん、俺あんたみたいなかっこいい冒険者を目指すよ。本当ありがとな。かっこいい冒険者だそうですよ。私などまだまだですけれど、嬉しいものですね。しかし、ただのレベリングのつもりがなかなかの冒険になってしまいましたね。ええ、本当に。ですが、春姫殿、自分の指示を破ったのはやはりいただけません。下の階層であなたを見た時、自分がどれほど驚いたことか。お願いですから、あまり心配をかけないでください。春姫殿、それはこっちのセリフだよ。ポーションも持たずに一人で飛び出していって、私がどれだけ心配したと思ってるの。確かに私は弱いし、お荷物だけど、私だってミコトちゃんのためにできることをしたいの。そうですよね。自分が千両でした。自分が春姫殿を思うように、春姫殿が自分を思うこともある。あの場仲間であるあなたを信じ、共に向かうべきだった。恥ずかしげもなく責めてしまいました。この通りお詫びします。あ、いえ、そんな、私そんなつもりじゃ。頭を上げて、私もごめんなさい。ミコトちゃんの言いつけを守らなくて。春姫殿、これでお会いかだよね。行こう、ミコトちゃん。あ、ちょ、春姫殿どうかしましたか。いえ、小さき頃の思い出とは真逆の景色だなと思っただけです。春姫殿に手を引かれる、温かな気持ちになりますね。
ミコトちゃんに手を引かれているときはそんな気持ちだったかも。もう守られるだけの存在ではない。え、今なんて。いえ、何でもありません。今日はこのまま先導をお任せしても。うん、一緒に帰ろう。